ずきんちゃん、赤ずきんちゃん、いい子だからこのコスプレ衣装をおばあちゃんのところに届けてくれないかな、とおにいにが言いました。赤ずきんちゃんは、わかったにゃと言い出かけていきました。おにいには寄り道とかしないでねと大声で言いましたが、赤ずきんちゃんに聞こえていたかはわかりません。あ、かわいいにゃーにゃがいるにゃ。赤ずきんちゃんは道の途中でかわいい子猫を見つけました。にゃーにゃちゃん、私今からおばあちゃんの家に行ってコスプレをするのよ。おばあちゃんの家はそこの角を曲がってすぐなのよ、と言いました。猫はこの子をもしかするとこの先もこんな感じで寄り道しちゃうかもにゃ、と思いました。なので猫は一足先におばあちゃんの家に行くことにしました。猫は一足先におばあちゃんの家に着きました。するとおばあちゃんはミルクとおばあちゃんのコスプレを猫に与えました。猫はおばあちゃんになった気分になりながら赤ずきんちゃんを待ちました。おばあちゃんに赤ずきんちゃんが来るのを伝えました。まだかな、待ちくたびれそうになったその時、赤ずきんちゃんがやってきました。おばあちゃん、このコスを着てってお兄にが言っていたよ、とカバンからコスプレ衣装を出そうとしたら、なんと猟銃でした。びっくりしたおばあちゃん、猫、赤ずきんちゃんはキャーと声を上げました。すると猟銃から狼のコスプレ衣装が現れ、三人は狼のコスプレ姿になりました。まるで赤ずきんちゃんに出てきた狼に食べられたおばあちゃんと赤ずきんちゃんみたいだね、でもかわいい、と大喜び。これからものんびりかわいくにゃーにゃで狼もにゃーにゃな生活をしていくんだろうな。まったくもうふんふんえっへんどっすんぽよよ。完全に一つになって